皆さんどうも、今回は J1 第3節のサガン鳥栖対名古屋グランパスについて話していこうと思いますので、最後までお付き合いいただけると嬉しいです。では早速やっていきましょう。この試合のポイントはサガン鳥栖の保持の局面にあったんじゃないかなと思います。開幕戦第2節と比べるとサガン鳥栖はかなりセンターバックのタスクとウィングバックのタスクを明確にした感じがありました。で、この明確にしたタスクによってセカンドトップとセンターハーフのプレーエリアをきちんと確保しながら、それで名古屋グランパスに対して守備を難しくさせるような立ち位置を取ることでしっかりと攻撃を仕掛けていたんじゃないかなと思います。じゃあどのようにしてそれを作り出していたかっていうことについてを今から話していこうと思います。まずはこちらをご覧ください。サガン鳥栖はパクイリグ選手がいることによって、パクイリグ選手と山崎選手の2センターバックのような形でビルドアップ前進を行っていきます。で、そうすると福田選手と原田選手がかなり幅を作りながらポジションを取ることが多くなってきます。で、外側でセンターバックがポジションを取ると何がいいかっていうと、藤田選手と川原選手のプレーエリアを確保しやすくなるっていうのが一つのメリットとしてあります。じゃあなんでそれがメリットとして生まれるかというと、永井選手が例えば福田選手を意識した時に、山崎選手から川原選手の縦パスっていうのが簡単に打ち込めるようになるからです。これはユンカー選手と永井選手のここの門を広げることができるんで、ここのスペースができて川原選手がボールを持つこと、もしくは藤田選手が逆だったらボールを持つこと、ボールを受けることができるようになっていました。一つこれがセンターバックがセンターハーフに対してスペースを与えてあげるよっていう作業です。で、基本的に名古屋グランパスは中央を締めてから外側に誘導してセンターバックもしくはウィングバックで迎撃することで、センターハーフのところに入ってくるんだったらそこでボールを回収していくよっていう風な形を取るんですけど、だからこそ名古屋グランパスは永井選手が川原選手を意識しながらポジションを取ることが多くなっていました。それによって福田選手がボールを持つことができるんですけど、この時に福田選手がボールを持った時に岩崎選手、逆だったら長沼選手、原田選手がボールを持った時に逆だったら長沼選手がかなりランニングすること、背後にランニングすることが多くなっていました。これは2シーズン前かな、2シーズン前にもかなり行っていたことなんですけど、今シーズンそれが復活したなっていうのは感じます。じゃあなんでこれが復活したかっていうと、この試合の対面がウィングバックの泉選手だったんですけど、この泉選手をうまく背後まで引っ張りたかった。で、この引っ張ることでここの手前のスペースを空けることをまずは考えます。で、何度も川原選手に縦パス、もしくは川原選手、藤田選手にボールを持たれて起点を作られていた名古屋グランパスは、米本選手と稲垣選手をこの中央に、寄せることが多くなっていて、だから西川選手はここのセンターハーフの脇でボールを受けることで、一つ起点を作ることっていうのができるようになっていました。で、この時に何が良かったかっていうと、富樫選手がしっかりと寄ってきて丸山選手を止めていたんで、丸山選手がジャンプすることっていうのができなくなっていて、で、ここで西川選手が絡んでいくことで、例えばドリブルでボールを運ぶことができれば、米本選手と稲垣選手のこのラインを越えるんで、彼らを配送させることができて、川原選手、藤田選手は、前向きにプレーすることができますし、で、ここの内側に入ってきてない分、ウィングバックだったりセンターバックが、この4枚がうまくプレーエリアを確保できるんで、レイオフが作りやすくて、で、やっぱり内側に入ってくる人が多くなってしまうと、相手も集めてしまうんで、それで相手が近くなって技術的なミスが生まれてしまうと、ボールを奪われる確率っていうのは上がってしまうんですけど、このうまくプレーエリアを確保しながら、なおかつこの外側の選手がグランパスを広げているんで、この4枚でこの2枚、米本選手と稲垣選手に対して数的優位を作ることができていて、で、これを行っていくことによって、永井選手だったりマテウス選手を低い位置まで、下げることができるので、これで非カウンターの威力っていうのを下げることができますし、いわゆるリスクヘッジができて、カウンターを受けづらくなっていましたし、この西川選手だったら本田選手っていう、この攻撃のビジョンがはっきりしている人たちによって、繰り出される攻撃っていうのは本当に魅力的だなとは思いましたし、で、富樫選手がいることによって、この背後へのランニングを加えていくことで、ここのライン感がかなり広がっていて、彼らがこういう風にドリブルで仕掛けていくこと、もしくは川原選手がこういう風に入ってきて、川原選手が受けることもできますし、で、その場合は西川選手がここに降りて、福田選手がここに入ってくるっていうことも多く見られる攻撃のパターンでした。特に右サイド、西川選手、福田選手、川原選手。この3枚が旋回というか、そこまで大胆な旋回はしないんですけど、出たら場所に入る。
ていうのを繰り返しながら、ポジションを取っていたんで、川原選手がゴール前まで出てくることもこの試合めちゃめちゃ多かったですし、川原選手がボールを触れば何かが起きそうな予感はあって、開幕から3試合、川原選手ずっと先発で出てると思うんですけど、彼がやっぱボールを一番この試合触って、で一番今までの3試合で躍動した試合だったんじゃないかなと思います。でなんでこれ躍動したかっていうと、さっきも言ったセンターバックとウィングバックが、このセンターハーフとセカンドトップのプレーエリアを広く確保してあげたことで、確保してあげると同時に、長沼選手だったり岩崎選手が背後へのランニングを加えるんで、川原選手がこの背後のパスとで、富樫選手と西川選手と本田選手への縦パスっていうのも準備することができていましたし、で組み立て直しリズムを変えるときは、この外側の福田選手だったり原田選手にボールを預けることで、再びリズムを作り直して相手を引っ張り出して、そしてまた背後だったり縦パスを差し込んでいくっていう選択肢を持つことができるようになっていました。まあ、これによって永井選手だったり又吉選手を押し下げることができていて、だからこそさっきも言った非カウンターのリスクをうまく管理することっていうのができていましたし、本当にこの試合保持の局面でセンターバックとウィングバックのタスクが明確になって、可変は少なくともしっかりスペースを意識しながらプレイすることっていうのができていたんじゃないかなと思いました。はい。で対する名古屋グランパスなんですけど、永井選手だったりマテウス選手を押し下げられてしまうと、やっぱりカウンターに出ることが難しくなってしまうんで、後半からはこの西川選手がここに入ってきた時には丸山選手が出てくる形が多くなっていました。まあシンプルに早めに西川選手に出ていくことで手前を潰していこうという気概が見えました。これはずっとサガン鳥栖が名古屋グランパスに対してここまで出てこいよっていう布石だったんじゃないかなと思います。なんでこれが布石だったかっていうと、丸山選手がここに出てくるようになると、富樫選手のこういうランニングが本当に多くなって、で富樫選手がボックス内でボールを触る回数っていうのがかなり多くなっていました。これは前半富樫選手はやっぱり3センターバックに対して一人で勝負することが多くなっていたんですけど、だから背負ってポストプレーをしたりランニングして相手を引っ張ったりっていうことが多くなっていたんですが、前半西川選手だったり逆だったら本田選手、まあ、特に西川選手が起点になって落ち着く場所だったり、ポイントを作っていたんで、そこを名古屋グランパスは潰しにかかる、さっきも言った永井選手を前に残すことでカウンターの威力を発揮するために、丸山選手を西川選手まで出していたんですけど、そうするとここが空いてくるんで、で、これをサガン鳥栖は作り出すために、西川選手でポイントを作り続けたんじゃないかなっていうのは感じました。まあ、もちろんここじゃなくても他の場所でどこか最終ラインに穴を開けるっていう布石を前半から、どことなく作り出していましたし、この試合は確実に西川選手で、で、そこをアタックするのが富樫選手。っていう風な、後半のプランになっていたんじゃないかなと思います。試合全体を通して、試合全体を俯瞰してみたときに、前半でポイントを作りつつ、で、どこにスペースを作り出すかっていうのをしっかりと意識しながら戦えていたんじゃないかなと思います。リーグ戦本当に久々の勝利で、見に行った方はこの試合めちゃめちゃ面白かったんじゃないかなと思いましたし、ダゾーンで僕見させていただいたんですけど、ダゾーンで見ていてもしっかり明確な意図が伝わってきて、でなおかつやっぱ彼ら走ることができるんで、そのランニングを生かしてスペースを生んでいくっていうこの戦い方っていうのは本当に見ていて面白かったです。でやっぱり最前線に収まる選手だったり、苦しくなった時に目指す選手がいると安定するなっていうのは改めて感じましたし、もちろん小野選手のワントップは保持の局面で下の地上戦でかなり大胆な可変をすることができるんですけど、やっぱ上のパスだったり背後に走るっていうのはストライカーの方がやっぱ上手いと思いますし、富樫選手はそれをしっかりと献身的に行ってくれる選手なんで、なんとか富樫選手にもゴールが生まれたらいいなと思ってましたけど、河合監督からの評価はかなり高くなっていくんじゃないかなと思うような一戦でした。だからはい、 いや本当に久々のサガン鳥栖の勝利で、サガン鳥栖サポは本当に嬉しかったんじゃないかなと思いますし、この名古屋グランパスからしっかりとゴールを奪えた、セットプレーからですけどゴールを奪えたっていうのも本当に自信になる一戦だったと思いますし、まあ何よりも前半からスペースを意識しながら相手の守備の対応を変えさせることができたのは本当に良かったんじゃないかなと思います。はい。で、
僕個人的にめちゃめちゃ感じたのは、川原選手のワンアンカーが本当に化け物だなっていうのは感じましたし、潰せて広げれてカバーもできて差し込めて、本当にとてつもない選手をサガン鳥栖は連れてきたなと思いましたし、これから J リーグ屈指のアンカーだったりセンターハーフになっていくんじゃないかなと思うような一戦でした。はい、彼の攻撃のビジョンも本当に膨大なものがあって見ていて楽しいんで、ぜひ皆さんサガン鳥栖の試合も見てみてはいかがでしょうか。はい、本日も長々と喋らせていただきましたが、今日はこの辺りで終わろうと思います。チャンネル登録と高評価していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。